はい、じゃあよろしくお願いします。今回は中学校1年生の教科書6章テスト対策やっていきます。で、8問あるように見えるんですが1問だけです。この大きな1問で選択肢が8個あるパターンですね。この中からまあこれがね成り立つものを全て選ぶという問題1問やっていきます。なのでまずここで1回動画止めていただいて、ぜひねチャレンジしてみてください。で、この問題やってもらった後にちょっとわかんなかったり不安なところがあれば、今からね自分が解説しながら問題解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。では早速ね、この問題やっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、このタイプの問題は定期テストとか、まあ、受験とかでもねちょろちょろ見る問題なんですけど、結構苦手なね、多分ね、こういう感じの問題、ワークとかで見たことがあると思うんですけど、苦手な方が多くって、ぜひ、今説明ね、ちょっと詳しく聞こうって思う方は、ノートを2冊と、ペンを2本か、ちょっと準備してもらえるとありがたいです。まあ、なくてもいいんですけど、よかったら、ね、一緒にね、ちょっとこう、いろいろ出しながらやるんで、それ見ながらね、一緒にやってもらえたらと思います。で、まずね、今回は、常に成り立つもの、これ常にっていうのが大事なんですけど、まあ、成り立つものを全て選びなさいと。で、すべて選べって言ってるから答えは複数です。基本的には2個以上あります。答えはね。で、LMN。この小文字の方が直線を表してて、大文字の ABC が平面を表してるよという状態で、平行と垂直をいっぱい使ってやっていきます。では、まず1個目だね。1個目は L と M が平行で、M と N が垂直だったら、L と N は垂直になりますと。これが常に成り立ってるかっていうのを考えるんですけど、まずですね、まあ直線が3つ出てくるんで、3つのペンを使ってやっていってもいいんですけど、結構分かりにくくなります。で、ここで大事なのが、平行ありますよね。L と M が平行って。平行ってどういう状態っていうのを考えたときに、よいしょ。今までここね、空間図形の章なんですけど、平面図形とか、まあ、小学校の時にね、習った平行とかは、こういう感じの関係。つまり、ずっと伸ばした時に交わらないものが平行なんですよ。で、もちろんその覚え方で大丈夫です。こういうのが平行だよねって。ただ、一個ね、この空間図形に入った時に間違っちゃいけないことがあって、ちょっとペン2本出します。今見たようにこれ平行ですね。ずっと伸ばしても交わらないでしょ。ただ、ずっと伸ばした時に交わらないだけだと一個引っかかることが出てきます。それが何かっていうと、例えば、これ真横です。ちょっと真横だと思って。で、これ真横だったら平行なんですけど、例えばこれをこうします。今、空間図形のことを考えているので、奥行きが出てくる。三次元だからね。だから、これ奥行きにまっすぐ行くのと、まっすぐ横に行くの。これ交わんないですよね。ずっとやっても。でも、こいつとこいつは平行ではありません。いい。ここ勘違いしないでください。平行っていうのは、一個の平面の上。こう三次元じゃなくてね、平面の、同じ平面の上にある状態で、ずっと伸ばしても交わらないものを平行って言います。だから、何が言いたいかっていうと、平行のものって紙に書いていいのこうやって。L と M って。二次元の話だから、平行はね。二次元で考えられるから、こうやって。じゃあ、これね、L と M が平行ですと。で、M と N が垂直。だから、垂直書いてみようぜって。いいか、色は同じで。N に、N と M が垂直だから、こういう状態だよね。じゃあ、こう書いたら、L と N 垂直ですかって。いや、なってるよね、垂直。大きくなってるじゃん。はい、丸って言って、ミスるっていうパターンなんですけど。はい。これね、実は一番×なんです、これ。じゃあ、×書いとこうか。×。で、何がね、大事かっていうと、さっき言った、この、常にっていう。この常に成り立つってどういうことかっていうと、逆を言うと、一個でも、そういう時ダメじゃねって、突っ込みを入れられたらアウトなの。常にってのは絶対成り立つものって意味なので、だから確かにこの時成り立つんですけど、成り立たない時が出てくるんです。で、どういう時かっていうと、今度垂直ですよね、M と N。平行っていうのはさっき同じ平面っていう話をしたんですが、垂直っていうのは、例えばこいつと青が垂直と行きたいと。したときに、これ垂直ですよね、もちろん。こうしても垂直なんですけど、奥行きでこうくっつけても、みんなからこういう状態でね、ちょっと一緒にやってほしいですけど、これも垂直なんです。別に、こう斜めでもいいの。90度で入ってれば垂直になるからさ。だから、確かにこう置いたら垂直なんですけど、こう置いてもいいの。N に関しては、まっすぐ。ちょっと見にくくてごめんな。柱を立てる感じ。ってなると、
M と A と L と M、最初平行で書きましたと。で、M と N を垂直にしました。これ垂直だからね。じゃあ、L と上の横線とこの縦になってる N は垂直ですかって。これ垂直じゃないよね。だから×だよっていう。こういう時ダメじゃねって突っ込まれちゃったから。だから×になります。っていう風に考えていくの。この問題に関しては。で、おそらく定期テストとか出た時に、こんなに選択肢ないです。8個も。大体3つか4つだと思うんですけど、まあ、どんなパターン出てきても大丈夫なように、ちょっと詳しく説明するので、まあ、長くなりそうだなと思ったら、なんだっけ、再生速度、上げてね、もらっていただき聞いてみてください。では行きましょう。次、L と M が平行です。だから平行で書いておこう。こうやって。まあ、平行はね、平面で書けるからさ。で、M と N も平行。だからもう一本。M と N が平行って書きました。じゃあ、L と N 平行ですかって。これ平行だよね。で、これ以外書きようがないので、だから絶対これ丸になります。ツッコミが入れられないんで。こういう時ダメじゃねってないからね。じゃあ、どんどん行きましょう。次、L と M が垂直です。で、M と N も垂直です。じゃあ、L と N 平行ですかって。で、基本的に垂直のがちょっと厄介なのね。で、ここも引っかかったけど、さっき。だから、普通に平面で書いちゃうと、L と M が垂直ですと。で、M と N。M と N が垂直ですと。じゃあ、L と N、平行なってますかって、お、なってるなってるっていう感じがするんですけど、これ×なのね。そう。確かになるんだけどね、この時。で、何がダメかっていうと、じゃあ、ごめんね、いっぱい線書いて。L がありますと。で、さっきと同じです。平面じゃなくて3次元でやっていく。L と M が平行なので、あ、ごめん、垂直なんで、立てれるんですよ。こうやって。立てても OK なの。で、M、今の、この青と N、今持ってくる、これが、垂直になると。例えば、これを真横にしてあげれば、これちょっとさ、あれしよっか。ごめんな。ごめん。電気で反射したな。L がさっきあったでしょ？柱立てん、遠いな、おい。ちょっと手伸ばすわ。こうなるじゃん。これ垂直ね。そこに線があったから。で、それと、真横にしてくれれば、真横と真横で平行になるんだけど、この上の線って別にこうでもいいの。青とピンクは別にこうなんなくても、こうでも垂直だからね。手で隠れてるね。こうでも垂直だからさ。そうなると、斜めにしようか。こうなって、こう置いちゃうと、横とここ。これ平行じゃないよね。さっき言ったように。だから、絶対成り立つって言えないと。いいかな。つまり3番はツッコミが入れられるので罰になりますよっていう感じです。で、ここまでは、直線3つでね、勝負したやつ。で、ここからね、平面が1個入ります。で、一回消すか。ちょっと待ってね。で、4番が、平面1個ですね。A っていう平面を入れます。で、平面に関しては1個だけだったらみんなが書いてる紙とかでいいです。紙は平面だからね。で、じゃあ今これを平面って考えます。平面 A ね。で、こいつと L が平行。面と直線が平行っていうのは、面があるでしょ？そこに浮いてれば、これまた。まあいい、まあいいか。やるか。ごめんね。面があったら、こう浮いてたら平行です。これ交わんないからね。こうなって、こうのが見やすい。こうなってれば。これ平行。ただし、これはさっき言ったように、こうでもいいし、こっちでもいいの。別に伸ばした時絶対交わんないから。平行はこれどこでもいいです。こう。交わんなければね。これが平行の状態。だから、直線 L と A が平行で、M と A が平行。もう一本直線ね。平行なのが2本あったとき、こいつら平行になりますかって。例えば、この面があったときに、大変だぜ。こういう平行あるでしょ。こいつとこいつがこう置けばさ、こう戻ってきたときに、平行っぽくなるんだよ、確かに。こいつらね。でもさっき言ったように、これくるくる回せちゃうんで、上で。だから片方こうやって片方斜めに置いてもいいわけ。これ平行だから、それぞれ。でも、ピンクと青は斜めになってるから平行じゃないの。見えてない。平行にならないと。つまり、絶対なるって4番言えないんで、だからこれも×。っていう感じ。これね、めっちゃ長くなるね、説明。で、次は、止めてもいけるかな。よいしょ。で、次垂直ですね。いててて、マジで。止まんない。ごめん。で、面、A ね、これ面ね。面と直線が垂直っていうのはもう柱です。柱立ててください。これしかない、垂直は。これ斜めとかできないです。ちゃんと柱を立てる。これが垂直。だから、垂直な直線1本、もう1本 M 垂直な直線立てました。L と M 平行ですかって、これ絶対平行になります。こいつら斜めにできないんで。この2本ね。まぁ、ちょっと上からこんな感じになるから。
絶対平行になると。なんで、5番は丸と。で、6番は今度面ですね。A と C、面が2つ、平行、B と C も平行だったら、A と B 平行ですかと。で、面、行きましょう。ごめんね、ガチャガチャガチャ、申し訳ない。こうあるでしょ？これ面ね、1個。で、もう1個2本、持ってきました。で、面と面の平行っていうのは、この面とこれがこういう状態。ちょっと斜めになってるけどね。まあ、伸ばした時、伸ばしたっていうか広げた時に交わんないよっていう。これが平行な状態です。だから、平行なこいつともう一個、ノートね。平行なものがありますと。まあ、どっちでもいいです。こいつとこいつ平行ね。交わんない。こういう状態。その時に、これとこれ平行なりますかって言ったら、これなります。交わんないから。なぜなら、こいつら斜めにできないんで。こういう風に。こう斜めだったらね、いつかぶつかっちゃうけど、こうやってね。だから、6番に関しては丸になると。どこ行った？よいしょ。初めてやったわ、こんなんね。6番丸。よいしょ。ちょっと待ってね。ちょっと片付けるわ。で、7番です。今度垂直なんで、垂直。よし。面と面の垂直に関しては、また柱です。基本的にこうやって柱を立てる。これが垂直。ただし、直線と違って厄介なのは、これも垂直だし、こうしても垂直なの。あ、ちょっと待ってね。あ、OK、大丈夫。垂直になると。で、これも垂直なんだけど、こうすればさ、これ平行なってんだけど、斜めできちゃうんで、こうでも垂直なの。垂直と垂直みたいな。でもこれぶつかっちゃうよね。だから、この二つの、面っていうのは平行にならない。絶対ね。あ、ずっと、なるときもあるんだけど、ならないときが出てきちゃうんで、これは×になりますよって。で、ラスト。ね、ごめんね。容量がね、なくなってんの、ビデオの。急ごうか。で、次、A と B。面と面が平行です。こういうね、浮いてる状態。で、この A と L を垂直にしたときに、これとこれが垂直になるかって話なんだけど、平行にしてって柱を立てたら、こうするしかないの。これ斜めできないから、直線。だから、こいつとこいつも絶対垂直になります。つまり、よいしょ !8 番は、丸に、いやーなるよと。よいしょ。という感じで、解説で全部消しちゃったから、こいつ何だったんだって話になるけど、答えは、2と、5と、6と、8。これが答えになります。はい。といった感じで、すごく長くなったかも。あ、まあ、そうでもないか。12分くらいか。なりましたけど、まあ、ここに関しては、平行と垂直の意味、そして、直線と平面に分けてそれぞれ、意味を知っておけば、まあ、テストの時ね、ちょっとこうやってやるの、いろいろこうやってやるの恥ずかしいかもしれないけど、それでも、3点、4点、5点取れるんだったらさ、おっきいじゃん。そう。なので、ぜひね、ここで意味ちょっと理解していただいて、テストにもし出た場合は、ぜひね、得点を取ってきてください。では、今回ね、この1問のみだったんですが、この問題、解説やらせていただきました。今回の授業はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。ホワイトボードね、動かしたりとかで、ちょっと見にくい部分とか、わかりにくい部分あったかもしれないんですけど、まあ、これでね、ちょっとでもみんなの得点とか、まあ、理解力がね、理解が上がったら、嬉しいです。はい。次回は普通のね、また問題解いていきますので、よかったらそっちの方もぜひ見てみてください。